きのご注意ください。なお、この先の区間で走行する列車が走行中に通常と異なる音を認め、現在線路と車両の確認を行っているため、こちらの駅の特定が遅れます。この先の区間におきまして、走行中に通常と異なる音を認めたため、前を走る列車が停止し、車両線路の状況を確認してそれから西山間におきまして、貨物列車が通常の歩道を異常などを確認し、列車を緊急に停止させる信号を発報しております。ただいまは貨物列車車両の線路の確認を車両の確認を行っております。上り列車に関しましては、しばらく運転を見合わせます。上り列車、しばらくの間運転を見合わせます。